時です。まだゆうちゃんたちは寝てます。おはよう。どうですか？2日目の朝、よく寝れた？スイカ割るんだ、いい？あら、いいよ、前来て。バンして。ワンちゃん、スイカバンして。おい、いけ。いけ。せーの。もう一回。あー、ずれー。よし、そこ。前、こっち。せーの。おーし、でき、オッケー。まっすぐ行って。もうちょっと左見て左。左手どっち？あー、そっち右だよ。左。そう。よし。もうちょっと左もうちょっと左。よし。オッケー、まっすぐ。ストップ。よし。もうちょっと前。よし。もうちょっと後ろ下がって。もうちょっと後ろ。よし。いけ。せーの。あー、ずれー。惜しい。もうちょい前だ。左側。危ないよ。もうちょっと左。ストップ。バック。ちょっとバックかな。よし、いいんじゃない？あー、惜しい。あ、もうちょっと左です。子供たち離れて。いくよ、せーの。待って。もうちょっと後ろ。あ、そこはいいじゃないですか。この辺でちょっとだけ左側を狙って叩けばいいけど。こっちかな。よし、行くぞ。いいよ。はい。割れた？よし、みんなで食べようね。どうだった、ゆうちゃん？どうした？美味しかった美味しかった？どう、はるちゃん、美味しい？美味しい？よかった。パンツちょっと。ゆうちゃん。オッケー、ゆうちゃん、食べて、見して。お、どう？味。あー、なんだよそれ。